ゃこんにちは。さゆたかさん、はい、昨日の阪神とヤクルトの一戦、はい、ね、4対4で行っていて、まあ、面白い試合だったね。そうですね、まあ、9回最後は村上選手がさよならということでしたけれども、はい、まあ、ただ、昨日は才木投手というところで、はい、ちょっとどうでした？まず、まあ、意外だったな。そうですよね。まあ、ただね、佐伯がね、神宮だけは苦手にしてるっていうデータあるんだよね。そうですよね、うん、だから、まあ、そのやっぱ、いや、佐伯だったよね、こう、うん、あの神宮って言うかもわかんないけど、はい、マウンドが合わなかったりだとか、まあ、いろいろあるんだろうな。よく神宮のマウンドは高めに抜けるっていう、そういうピッチャーの報告はあるんだよ。はい、やっぱり気をつけなきゃいけないとか、うん、やっぱそういうところが合わなかったりとか、はい、まあ、するにしても、うん、やっぱ阪神ファンとすれば、才木、うん、が投げてるんだから、はい、まあ、点を順調に重ねていった時には、はい、ああ、今日はもらったぜみたいな、うん、まあ、そんな感じがあっただろうな。ですよね、うん、まあ、それに関して、岡田監督もやっぱりちょっと一問一答というか、ぼやきが出てまして、はいはい、やっぱりそのフォークを完全に見切られてたと、はい、ヤクルトのバッター陣に。はい、これもなんか作戦であったってことなんですか、ミーティングで。まあ、見切られてたっていうよりも、うん、やっぱマウンドの傾斜とか、うん、まあ、そういうなんかこう抜けたりとかしてるんじゃないかなっていうような感じがあるのと、うん、やっぱね、ヤクルトのバッターって優秀だよ、うん、そうですよね、うん、だから見切られるっていうよりも、はい、ヤクルトのバッターの状態の良さ、はい、またサンタナが余計な時に帰ってきたでしょ昨日からですね。いや、もう阪神ファンからするとさ、うん、いや、あと3試合頼むからね、休んでって。そうで、横浜行ってもオースティンが阪神戦から復帰なんだよ、うん、なぜな、やめてよっ て, あ, てあと3試合休んどきゃみたいな。そうですよね。で、横浜ではね、オースティンに2本ホームラン打たれて、うん、で、その試合は負けちゃったんだよね。負けましたね。調子良かったけど、うん、昨日もね、で、まあ、昨日もね、まあ、サンタナが、まあ、引き金を引いてるというか、そうなんです、まあ、山田のスリーランというのが非常に痛かったけどもね、うんうん、そうですね、うん、あとね、やっぱり一番痛かったのは俺、水入りだな。木浪が同点打って4対4になった後、はい、なおも1、3塁だったんだよ、はい、ワンアウト、うん、そこで中断だったんだよ。雨すごくなりましたね。俺、あの流れだったら、岡田さんだったら、うん、初球かなんかセーフティースクイズかスクイズか出してたと思うんだよね、あの流れだったら、はい、やっぱりもうヤクルトがガクッとくるようなあれだったから、うんうん、だけどそこで水入りで中断で、はい、ちょっといろんなこと考えちゃったんだろうな。あの中断の時間の中でですか？やっぱり中断してて、うん、あのピッチャーがちょっとこうね、まあ、さ、もちろん万全ではマウンドで登ってくるだろうけども、でもいきなりなんかこうボールから入るんじゃないとか、いろんなこと考えるとさなんかこう手が打てなかったのかなっていうような感じがした。俺はあのまま流れだと、あの雨の中だと、俺セーフティースクイズあったなと思う。あ、そうだったんですね。いやいや、下条件悪いしさ、はい、走る方はもう条件は別に関係ないし。あ、そうなんですね、うん、そうかそうか。やっぱ処理する方は条件は悪いからね、はい、だからあのままセーフティースクイズで、まあ、梅ちゃんは、うん、バントうまいし、はい、そうです、ね、だからそのままいくかなと思ったらちょっとやらなかったね。やっぱ迷う、その時間でいろいろ作戦ない。いや、そうだな、やっぱ向こうも向こうの向こうも一瞬冷静になる時間が向こうあったじゃない、はい、だからそれだけにやりにくかったと思うな、いろんな手を打つのがね。そうですよね、うん、雨の中だと本来だとやっぱり攻撃してる方が、ああいう時だとチャンスなんですか、守ってる方より。いや、まあ勢いはもう阪神に偏ったよね、うんうん、そうです、ね、だからまあそれはもう打ってる方がそれは有利だよ、うん、そうですよね、うん、あとはやっぱりその併殺が多かったことに関しても、はいはい、それはそうよねということで、うん、そのか、あの全部引っ張りやんかと、全部引っ張ってのサードゴロ、ショートゴロばっかりやろということも話していました、うん、これはまあね、だから今なんていうの、その日はそうだったけど、今後に向けて、まあ、ちょっと考えないかっていう提案してるんだよね、多分新聞を通じて、うんうん、だから引っ張りだけでは困るよと、はい、だから、まあ、場面によってはセンターから右にとか、うん、左にとか、はい、まあ、そういうことは考えた方がいいんじゃないのかなっていう提案だよ多分、うん、別に昨日の試合に特化したことじゃなくてってことですよね。そうだな、まあ、この前も立ち上がりから3つ連続でさ、なんていうの、ゲッツー食らっててで森下にエンドラン出しよったよそしたら通り刺されて空振りしてもう何っちもさっちもいかないけど、うん、まあ状態が良くて勝ったんだよ、はい、
ね、なまあだけど昨日はねやっぱピッチャーが踏ん張りきれなかったっていうことがあるよ。そこですよね、うん、それに関してちょっとあの記者の方がやっぱり岩崎投手疲れもあるんですかねみたいなことを話したら、はい、いや岩崎はほとんど最近放ってないと。だとしたら石井や桐敷の方がフル回転だよみたいなことをちくりと話されていて、まあね、あれゲラと岩崎を先に出して石井と桐敷投手を温存してたのはあれはどうしてですか。順番的にやっぱりこう岩崎の方が、はい、とかゲラの方が信頼度が高いんだろうね。だから結局後ろに行けば行くほど、はい、あのなんていうの重圧かかるし、はい、でそこで勝ち越してっていうようなことだよね。そうか。いやだからまあその使い方っていうのはねなかなかこうビジターの時あのホームってやっぱそういう風に抑えのシチュエーションがなくなるから、はい、もうサヨナラで勝つからね、うん、勝つとしたらだからいいピッチャーからこうつぎ込んでいくんだけどもやっぱまあ阪神ってまあ誰が投げてもっていうようなことを言ったら失礼かもわからないけども、はい、ある程度の力持ってるんじゃない、うんうん、だからもう先にもうとにかく失点しないようなピッチャーを先に行っといて、はい、勝ち越したら桐敷と石井とか、うん、まあそういうところで2人で逃げ切れればいいっていうふうには考えてたんじゃない。延長ももちろん視野に入れてのまあもちろんそうだろうけどね、うんうんまあ、そりゃそうだろうけども、まあ、だけど、まあ、負けりゃ愚痴は出るし、うん、勝ったら勝ったでもまあ文句言ってるからね。まあそうです、何かしらがそうですよね、まあ、何かしら文句言ってるからさ、うん、まあでもその次への提案ということで、はいまあ、そういうふうに釘を刺しておけば、うん、いちいちミーティングで言うよりも、うん、なんか効果があるというかね、はい、まあゲッツもあるよ打たして言ってるんだから、まあ、そうですね、うん、で相手ピッチャーだってね、うん、そのゴロ打たそうと思ってきっかけさそうとか、はいまあ、いろんなこと考えて投げてるわけだから、うん、それにはまる時だってあるよね、うんまあ、そのぐらいの考えでいいんじゃないのかなと思うよ。そうですね。ただあの佐藤輝明選手に関してはやっぱ引き続きですねというふうに記者が問うと、はい、おいい感じで打ってるそらなヒットが出てなるからちょっと調子がええ分強引になりすぎやなランナーいてる時になそういう感覚やろうなということで森下選手もそうですかって言ったら無言だったということなんですけどもなんで無言わからないよかな森下さん、なんかあれかな、気に入らんのかな、なんかバッティングあるんですかね、まあ、あるみたいな、うん、ただやっぱ佐藤輝明選手、やっぱり昨日もいや、すごいな、やっぱ能力が違うな、半端ないわ、どこまで飛ばすんやっていうぐらい飛んでたけどですよね、まあ、当たった、まあ、だって横浜スタジアムでも外のスライダーもコーンって打ったら、はい、お前、バックスイングの右に入るんだよ、お前ものすごいパワー持ってますよね、ま、持ってる持ってる、ただまあ、プロ入りして一番状態がいいんじゃないの今今が、うん、どういう風な感じで 見て取れますその感じの。やっぱもう飛距離もそうですさ、うん、やっぱ捉え方とか、うん、捉える率だとか、うんまあ、そういうのを考えたらやっぱ一番いいのかなっていうのが感じがするし、あとはまあ甲子園を離れる直前ぐらいから良くなってきて、はい、甲子園離れてからも絶好調ですけど、はい、ちょっと甲子園離れた方が球場的にはやっぱホームランでやるとか、そりゃ左だしさ、ね、楽だよですよね。もうコントこすったのが入るからお前で逆にこのいわゆるそのロードの方がこの期間まあまあ楽だろうな、うん、少しな、うん、まあそのホテルに帰ればもう至れり尽くせりだからさ、そうですよね、だからまあそれはそれでいいんじゃない。なんか心配な点は特にじゃ今阪神ってないですか豊さん、例えば投打ともに、まあ、迷い出すとしたらやっぱ7番を木浪なのか8番を木浪なのか、うん、うんとか、はいまあ、そういうところだろうな、微調整というか、うん、あとは、まあ、そのさっき言った投手の順番だとか、うんはいまあ、そういうこともあるだろうけども、うんまあ、そんなに悩みはない、もう馬なりで、はい、もう勢い持っていくしかないよね。そうですよね、うん、だから愚痴言ってる場合じゃないんだよ、もうとにかくもう今日はしょうがない、もう明日行きゃいいんだよみたいな、うんうんうん、行くぞ明日な言うて、はい、おー言って言っとけば乗っていきますよね、乗っていくと思うんやけどな。ですよね、うんまあ、ただここからセ・リーグ、まあ、阪神もそうですけど9連戦で11日のカープ戦には高橋遥人投手が、はい先発するんじゃないかというふうに言われていて、はいまあ、7人目の生活というところで、そのあたりもうどうして万全の体制で行こうとしてる。いやただねちょっと状態が良すぎるんだよ、ちょっと続いてる森下ところがそろそろ落ちるやろな一回。そうですか、多分な疲れとかですか。いやもちろん疲れがやっぱりね、はい、このまま打ち続けたらアホだよいやいや、まあそうですよ、いやこんな状態が続くはずがないじゃない、うんうんうん、
まあ、里照もそうだし、はい、大山は一旦下がってまたこう上がってきたかな、だから前側に下ってそうだし、だからちょっとの期間だ、鍋寮だとか、はい、原口だとか、糸原だとか、こういう人間たちの力をちょっと必要とするかもからね、ちょっとの間で、ね、はい、でもすぐ戻ってくるよ状態は、だからこれが広島戦で状態が落ちてるのか維持してんのかっていうのが問題だ。でさらにその広島も末枯選手が戻ってきて、嫌いな方なんだ、そうなんですよ、戻ってきて誰になっつってんのにさパカーン言うて行きましたね、あれ坂倉選手と連続でしたよね、だからその今状態のいい2チームがこの9連戦でまあ当たると、あそうやな、これがどういうふうに傾いていくのかですよね、だからまあとりあえずセ・リーグの方は広島を止めないことには、もうみんなが置いていかれるっていうもう構図になってるしね、これ広島の勢いを一番止められそうなのって、やっぱ阪神だよ、阪神ですか、でなぜかというと巨人は若干やっぱカープに苦手意識があるな、特に松田で、だからそういう意味ではやっぱ阪神が止めなきゃいけないし、そうやな、まあ、横浜っつっても、まあ、DeNA はちょっと無理かもからな、ちょっと厳しいです、まあ、中日が相性がいいからね、うん、そうですね、でもこの前3立て食らったんだよ、そうでした、調子がいいって調子こいて行ったらフルボッコにされて帰ってきたからさ、帰ってきましたね、いやだからやっぱり阪神か、まあまあでもその中では中日だよな、阪神と中日か、そうそうそう、いやだからその時に、まあ、阪神がこう状態がちょっと落ち気味にならないようにな、これはねこのままこう行くっていうことはないよ、はい、やっぱり一回落ちるよ、株価の変動とよく似てる、まあ、そうですね、今そう今相当下がってるけど、まあ、ラグビーでまた上がってくるから、その上がるのがどの時期なのかと、あとでもいやでもね、阪神はね バロメーターというかバイオリズムをちょっと考えたら、森下が先にちょっと落ちて里照が続くんだよね、ちょっと、いやだけど上がるときには2人で上がっていくから、あの2人一緒なんですね、だからクリーンナップがよく似てるんだよバイオリズムって、だから多分ねこう行き出したら行くよ2人とも、じゃあこの2人のちょっと打率とか成績に注目してた、いやいやそうそうそう、あこうちょっと落ちてきたなって、だからもう森下が昨日打点が止まったじゃない、はい、10試合で止まって11試合ならずと、まあ、チャンスはあったんだけど、まあ、だけど、まあ、そういうことを考えてるとね、まあ、ちょっと落ち気味かなっていうのはあるよな、ってなるとそのあたりがバイオリズムになってカープ戦がどうだろうっていう、カープ戦に当たるときにバイオリズムがこう上向きだったら、これはいいけど、あそこ上向きじゃないとピッチャーがいいからさ、なかなかやっぱ攻略できないんだよ、確かにカープそうですよね、だから原口だとか、あのなんていうんだろう、鍋寮選手とか糸原選手、あと野口選手とかもいます、まあ、そうだな、まあ、そういうあたりが、なんかこう活躍してくれると、まあいいなって思う、ね、そうですよね、もうカープ戦すぐ目の前まで来てますからね、カープはね今状態、いやこれはねモチベーションだな、やっぱ周囲に立ってる、これいけるっていうことがやっぱ芽生え始めてんだ、はあそうなんだ、いやそしたらみんなで頑張ろうとするじゃない、はい、坂倉だってもう相当上がってきたからね、状態そうですよね、まあ、小園は相変わらずいいし、あとはもう菊池がやる気になってるし、いやいや本当に、で相澤がうまいことリードするでしょ、まあ、こうなってくるとやっぱりしぶとくなってくるよな、で豊さんが言ってた欲しかった長打が清金選手戻ってきていきなり出たんで、もうシャイナ出なくなったけどなもうねそうなっちゃいましたよね、まあまあだけど清金が戻ってきてね、まあ、俺カープのポイントは清金だって思ってたから、だからこう一発回答で昨日打ってくれたし、カープにとってはすごくいい状態にはなってきてるよな、そうですよね、でちょうど今巨人とカープが対戦していて、お互いにねどっちが食われるか食うかみたいなのをやってるので、阪神はここは負けずに、いや負けられないんだ よ、ね、ここは負けられない、そうですよね、だからまあ阪神が優勝するのは高橋宏斗、宏斗の方、はいはいはい、中日純、はい、あれをちょっと貸してもらおうレンタルですごいわやっぱな、長良川でのピッチャー、あのピッチャー絶対勝ってくれるよ本当に、そうですよね、昨日外で久しぶりに投げてるからちょっと心配したけど、はい、全然関係なかったな、そうです、まあ、投
当初は浜ちゃんよりも打たれて安打は打たれてたんですけど、最初の方は気づけばねもうガンガン行ってましたね。もうガンガンインサイド行くな。すごいですね。すごいレンタルで借りてくる。レンタルで借りてくる。もう一人の優勝したいんだったらね。そうですね。あったらいいですけどもね。まあね。まあね、ただ阪神9連戦負けられないというかね、首位にくっついていくには、まあ本当にゲッツーとかね、まあ流れができないんだよね。うん、だからまあそういう意味では、まあ、監督が怒るっていうか、はい、まあ、ぼやくっていうのは分かるしね、うんうん、でやっぱ大事なところで三振は何も生まれんって、はい、もうこれもずっと分かってることなんだよ、選手も監督もね、うん、でもそうやって言うことによって次は三振しないためにどう考えてくれるかっていうのを期待して言ってるわけだから、はい、まあここは本当にチームも良くなってるしね、うんうん、そういうことだけ切り取りで気分を悪くしてチームの雰囲気に勢いが出ないような考え方はやめてね、うん、よしこう、じゃあそしたらこうやってやるみたいな。そうですね、もうそういう風に転換してね、まあ、頑張ってほしいなと思います。そうですね、今日のヤクルト戦での阪神のそのね打撃というか、まあ、そうだね、バッティングも注目してみていきたいですね。ヤクルトもサンタナな帰ってきたからややこしくなってるけど、ただちょっと中村選手がね逆に心配でもありますけれども、まあまあ、はい、ちょっとねそのあたりの今日も注目の一戦ぜひご覧ください。はい。